What's up, guys? Welcome to Seven Deadly Sins Return. センスオープナー。肉体への致命傷を伴うはずの苦痛を快楽に変換し、眠るように殺す恐ろしい技だけど、俺には通用しない。ネオセルに起こされなかったら危なかった。おかげで体中が痛みで悲鳴を上げてるけどね。ディアンヌ、キング様。キング、ディアンヌ、あの技で決めよう。よし、新低層シャスティボル第6形態。ユゼドラクラス、行くよシャスティボル。具現化させているんだよ。生半可な魔力じゃ太刀打ちできない。海軍が切り替わった。次の攻撃が来るわ。の順位、二人とも魔力を封じられた。エリザベス、急いで二人の傷を治して。まずい、今の状況で食らえば。コーセル、何をする気なの。マエル、許してほしい。本当に本当にお前を救いたかったんだけど、俺は仲間を守るためにお前を撃つ。もしもの時のための最終手段、つまりお前に自爆機能をつけろと。それがお前の望みか。エスカノールのサンシャインから抽出した魔力をベースに、破壊の四大元素を加え、マーリンのインフィニティで極限まで高めた爆破機能は、俺を中心に10マイルの空間のあらゆる物質を消滅させる。オスロー頼む。君の力でみんなを避難させてくれ。
俺に任せろい。フォーク、お願い。うわー、雲の中じゃろくに前が見えねえ。聞いて、返事をしろ。If you have any suggestion or you want to know about seven deadly sins, please comment down below and please like, subscribe and smash the notification bell for more seven deadly sin video. Thank you, see you and goodbye.